お、シャルさんだ。にょにょにょ。にょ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 。ばんにょ。あ、ひらさんこんばんは。あん。わわんわん。わわわわ。お、たっちゃんさんこんばんは。はい。私、どの配信でも大体最初はミョーンって言うた。そうなんですね。データさんこんばんは。いらっしゃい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 。今日はですね、おもろカードゲームやりたいと思います。今あいやゲームの途中になってまして、すいません。ちょっとこれやっていいかな。続きから始めるこれ。これ、ゲームの音流れてる50ぐらい。これで。これさ、今、途中までやってる記録なんだけど、いいめっちゃハマっててさ、めっちゃやってるわけよ。ちなみにみんな見てても、あんまり、はてなはてなはてなみたいな感じだと思うから、まあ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 、お話ししましょうっていう感じですわな。だいたいみんな私がお話しましょうって言うてるやん。だいたい話そうって言ってるよ。話しましょ。話しましょ。完全わけわからん。マジでうっくねこ。なんかこのカードゲームなんですよね。すごいなんか有名でおもろいと噂のゲームでございまして。で、私なんかこれ、1位買ったままやってなくて、でもおもろいぞおもろいぞって言われてて、ほんまかいね、ほんまかいね、っつって。で、今な。最悪かもしれない。そう、なんかこのカードゲームなんだけど、まあなんか敵と戦っていくみたいな感じだね。カード駆使して。これはね、今、なんかしかもデイリーがあって、デイリーやってんだよね、ずっと。ずっとデイリーやってるんだよね。デイリーのさ、周りの人のさ、記録見たっけえぐいんやで。ちょっと待って、後で見したるわい。あ、クージャンさんこんばんは。いらっしゃい。グッドイブ。そうなんですね。やったことないんだ。私もやったことなかったよ。最近これ始めたばっかりだから。うらうろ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 。シャルさん、忙しいシャルさん、シャルさんは今日もあれかいゲームみんなとかいあんちゃらちゃん。とにかくカードを出しまくる。18。ダメージ食らわしとくか。もう寝る。あら、そうなのシャルさん。お疲れちゃまちゃまやね。お疲れちゃまや。ベッドで死んでるお疲れ様なの。なんかすごい大変そうな感じ。私がやるのは死にゲー、ホラーゲー、虚無ゲー、エロゲー、マイクラしかない。そうなんですか。一緒い。なららろろろなららろとさ、このゲームマルチでできるらしいから誰かマルチでやらないマルチ誰かできないマルチでできぬかの
なんかね放置しててから iPad せ適度っていう時間やったら大変電池がすぐなくなりそう私放置ゲーとかも全然やらないんだよな。なんか全然違いますね。なんかさ、このさ、なんで私がさね、この今、この、なんて言えばいいんだっけこの、デイリーにハマってるかっつったらさ、なんかカードがさ、結構なんか自由になんかいろんなカードをさ、扱えるんだよね。なんかそれがね、なんかね、慣れるのにちょうどいいかなと思ってやってるんだよね。でこのゲームを、ね、上手くなってどないすんねんみたいなところはあるんやけどもね。まあええやろ。まあええやろ。ドンなんか結構有名な配信者さんとかもやってて、スレスパもうカードをね、なんかいろいろこう悩んでやるっていう、ここにね、楽しみがあるわけですよ。よし。いいがさ。ちなみに明日はね、もうね、私決めてるんだ。次やるゲーム決めてるんだよ。後でね、発表しよう。今まだしない。今まだしない。でも、ちょっと後で発表しよう。私が寝ないかだけゴロゴロ寝ないかだけ心配なんだよな。わあ、シャルさんお疲れ様そうだな。大変や。シャルさんのメンタルが大事や。大変そう。手のカードを山札にまででシャッフルするカードを4枚。いいから喉を鳴らしてみておく。あ、はい。エナジーを倍にする。ダメージを与え、10ダメージを与え、このカードのコストを0。難しいんだよ、このカードのね、組み合わせがね、またね、いろいろあってね、すごくね、大変難しいんでございます、これが。カードを変化させ。このカード、これ悪いカード。悪いカードは悪いカードにしかならないんだ。そうなのか。話。悪いカードは悪いカードにしか変化しないんだって。そんなことないよね。悪いカードだっていいカードになることだってあると思うんだけど。ないみたい。呪われてるグゴー。ほら、呪われてます。今。呪いのカードを手に入れてます。でち。パワーをプレイ。旅にロック得て HP を失うとき年前手札に加える。これ使っちゃおうかな。何してるか分かんないっしょ。私も分かってない。ノリでやってるからね。つまり悪人は構成しないと、そういう話？むむむむむむむ。ててて。すべての敵に6カード引く。手札にすべての異常を、異常ってなんだ？異常ってカードないんだよな。6すべての
ラズマダムのまあゼロコスだからこれやっといているか。あ、ゆうさんこんばんは。ゆうさん元気？こんばんは。お、ゆうさん90日連続ご視聴ありがとう。ありがとうございます。脱力入ってしまう。これよね、マジむずいんだよ。カードのね、なんか組み合わせもそうなんだけどね。なんと言ったらいいのかわかんないんだけど。むずいんだよね。だこれ10だろ？これ引き継げるだって。引けるのかな。うわ、戻っちゃった。なんかこのコストがあって、コストが引き継げるときと引き継げないときとかもよく分かってないんだよ。M ですか？あ、アイフェイスさんこんばんは。まあ無理なさらずに。はい。疲れちゃまやねみんな。だから4月か早いな。早いね。もうやなっちゃうね。ダメの。もうわけわかんないけど、とりあえずいっぱいこのカード使っときゃ強いだろって感じで。私なんだか頭がぼーっとしますわ。もう半袖の季節になりまして早くね？もう半袖着てるの？暑い？そんなそこまで暑くはないな。わけがわからないよ。あ、待って待って、ゲーム落ちたんだけど。なんでゲーム落ちちゃったなんかゲーム落ちた。びっくりした。急にゲーム落ちるとかやめてほしいよな。恥ずかしい。部屋がさ、急に私の部屋が映るからやめて。昼間散歩をしてると暑って暑って、たっちゃんさん健康的なこと過ごしてるやん。偉いちゃんさん偉い。昼間散歩する余裕があるね。そういうね、人生を送りたかった、オラは。オラはね、昼間散歩するとかいうね、そんな余裕のある人生をね、歩んだことがにゃ。うわ、気持ち悪い、なんか出てるわ。なんか気持ち悪いの出とるわ。なんかボスっぽいのなっとりましたにゃ。おむかで様？やばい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 。めっちゃ食らってるめっちゃ食らってる。うわめっちゃ食らってるめっちゃ食らってる。やばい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 。やばすぎる。エナジー2倍にしても、エナジー2倍にして、こうにして。これ大変だ、これ。勝てるかにゃ。嘘なんで？あれカードの、カード、今、私、無効にするカード使ってたのに無効になってねえんだけど、なんでや？あ、入れそうなんだけど。明日はエイプリルフール。でもエイプリルフールにその嘘つくことないんだけど。ある？みんな嘘つく。何嘘ついてほしい？ね、教えて、私に嘘ついてほしいこと。嘘ついてほしいこと教えて。ちゃお、みんな。ちゃお。
ダメージで、はい。X がにぎわいそう。あんまりエイプリルフールは興味ないんだよ。パワー6。復活しちゃうムカデが。なんか道に不思議なノートが落ちてた。なんか声も聞こえるし。あ、なるほどね。拾ったんだよねっていいね。いいかもしれない。ルルンチュルンチュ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 ルンチュンチュンチュルンチュルン。なんか中に入っているボールを見つけた。おお、いいね。つかもうぜ。ドラゴンボール。世界で一頭なんとかコントか。なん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 。ドラゴンボール。チャランチャラッチャチャランチャラッチャチャ。この世はでっかい宝島。そうさ、今こそアドベンチャー。じゃあ。お。タタタンダラン。ダラランダンダラン。ダランダランダンダランダランダンダン。ダンダンダンダラン。タラランタンタラン。ドラゴンボールも全然見てないかわかんないんだよ。ほらこれいけほらこれさね、どんどんさ、ちゃんとこのターン、次のターンまでにこの全部削り切らなかったらまたこいつ復活すんねんけど。でも無理やねんけど、どうしたらいいのこれ。どうしたらいいこれ。どうしたらいい。切るか切ろ。あと2。いやー待って、無理かも。来たあ、メイさんこんばんみー。こんばんは。こんばんは。こんばんは。今日はこのカードゲームやってるんだよ。どうでもカードゲーム見ててもわかんないでしょ。話そうぜって。話そうぜ。ドラゴンボール。なんかよくわからない神社にも行きましたわね。ニコさんや金髪やマジやメイドのあとちょ、なんだそりゃ。なんだそれ。何の話だ。何の話だそれ。何の話のやつ。ずっと仕事にやる気出なくて事務所で冒頭したけど、ニョロコさんの配信通知で爆速で終わらせてきました。おお、やる気満々ゼミになったのよかった。もう終わらせなきゃって。おお、やる気スイッチをした私。むやさんのやる気スイッチどこにあるんじゃろうっつって。ちょっと。なんだそれ、東宝か東宝かな。やったー。なんかかわいい顔。幸運の魚。デッキにカードを追加せて15ゴールド。やったー。イエーイ !30! 正解イエーイ。なんでこんな時間まで事務所おんねん。ほんまやで。30日、むえさんご視聴ありがちょー。ありがちょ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 。いいよー。いいよー。ありがとう。いや、でもやる気が出ないことってあるよ。私なんか仕事、なんか、残業したらもうなんか、いっかーみたいな。帰るのめんどくせえなみたいな。あるし、そういう時はあるよね。7ターン終了の時に全てのこれでかすぎるな。でかすぎるから。どうでもよくなってきたりするよね。残業代もクソもないからやる気なかった。残業代レーラーエグすぎボンバーやん。
エグすぎボンバーやんに大事なことだから2回目えぐいわ。やる気ならんやん。なんでな。みなしはぁ出たみなし。何みなしとんねんほんまに。腹立つわ。意味わからん。ほんとみなし残業が一番意味わからんほんなに。何みなしてないやろそれほんま。謎ピッピーやん。おこですわマジで。芋焼酎さんこんばんみんみんみん。混雑4。最近うちもやる気が起こらなくて朝昼にご飯を食べないこと多いです。あららら、それ大変。みなしって定以上は残業代出ますが出るの？てかもう残業代込みになってるよって話でしょ、もともと。給料にって話じゃないの？おいしょっと。みなしの残業時間があって40時間で決められてた41時、1時間目から残業代がつく。申請してない、しなきゃダメってこと？いちいち申請しないと給料出しませんみたいな話なの？こと前の職場は残業上限あった。お休みです。はい、お疲れ様です。おやすみなさい。やばい。なんかうまくいかないのか。ロック。残業上限じゃ絶対に終わらないけど。うちタイムカードすらないから、どういうこと？いろんなところがあるもんだ。やばい、守れなさすぎる。9ダメージ。なんかタイムカードっていうか、なんか歩くで、なんか雑穀っていうか、なんか就業いつから来ましたよみたいな。推しがやっててそのゲーム気になってる。これね、おもろいよなんて言ったらいいか分かんない。なんて説明したらいいかマジで今までに分かってないよね、このゲームが。やばい、しくった。大丈夫だ。なんか一期一会みたいな感じで、その時その時でカードがランダムだし、なんかできることとかが決まっててみたいな、そういう感じだね。今ちょうど調子よくやってるけど、うまくいくかわからないっていう。何よ、現場に直行直帰。こういうもんなんや。あった。マルチプレイあるよ。マルチプレイしようマルチプレイしようよ。ガチであります。マルチプレイあります。自分マルチプレイ行きます。マルチプレイはね、やりたい。マルチプレイって、みんなでやるんだよ。一人じゃできないんだよ。よいしょっと。買ってまで自分いけません。ちくしょう。まあまた今度やな。できる人がいたらいいな。
これ向き変えられない。どうしたらいいんだ。こっちに向きたいのに向けない。最悪。終わった。これ難しい、この人。やばい。そしてもう防御できない。終わった。防御できない。防御できない。マルチのために普及するのです。マルチやろうや。は、まだ8時くらいかと思ってた。もう10時よ。9時半から始めてるから今日。そうなんよ。こうして、こうして、こうして、こうして。いけ、いけ、いけ。よし、いいぞ。ヘイ大将やってるかい。自分マルチいつでもは嘘だい。行こうぜ、行こうぜ。大将やってるぜ、野杉さん。いらっしゃい。いらっしゃい、いらっしゃい。まずい。こっち見て、こっち見て。オッケー。よし、よし、よし。いけるか。キャー。ダメージは食らってるけど。まだいけるでしょう。でこれちなみにボス戦でござる。すべてのモブ解放できるって書いてる。嘘。怖いかな。やった方がいいかな、これ。どうなるの。およかったのかわからない。全然もう10時やで。よいしょ。これどっちだ。どっち向けばいいんだ。こっちが本体かな。いいのかな。おい。ゆるこさん、夕飯何食べましたか。今日は何食べたかな。今日はパン食べた。パン食べました。パン食べたでやんす。ムエさんは食べてないでやんす。食べたでやんす。まずい。あ、いいのか。ファンタ違う。パン悩んでるからパン食べちゃった。ピザはピザ。どうピザ。いいよ。よし。まあ順調。何が好きなの。ご飯何が好き。むえさんはーい。何が好き。スーパーとかで買うやつ。なんか普通にね、チョコチップなんて言えばいいの。チョコパンみたいなのあったからそれ食べた。むえさんはーい。何が好き。チョコミント。休みの日。休みの日えぐ。休みの日えぐいやん。上さんはーい。何が好き。休みの日よりもあなた。ありがとう。ありがとう。なんか弱いな自分。粉砕。いた。やったー。うまくいきまして。
まくいった。胃に覚えのない感謝が手元にあるけど、これどうすればいいのかいいね。どうしよう。だって、はーい、何が好き？休みの日よりもあなたって言ってたじゃん。言ってない。言ってないんだよね。言ってないんだけど、まあそんな感じだったじゃん。どうしようかな。これ一歩道間違えたらなんか死ぬかもしれない。どうしよう。いや、ピザはね、普通になんかね、あれだったよ。ドミノピザがなんかすごいなんか、おなんか、大盤振る舞いしてた。参考までに。ピッツァ。ピッツァ。ピー&ツァ。意味わかんねえ。意味わからんこと言って。もう閉まってるよ、これは。そっか。じゃあなんだ？ご飯にする？お風呂にする？それとも、ピザ。マンマミーヤ。It's me, Mario. えピー&ツァ。いいじゃん、ピー&ツァ。なんかちょっと、ツァーのところがちょっとアホっぽいな。ピー&ツァ。ツァッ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 ツァ。オラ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 。よし、いけいけいけ。オラオラオラ。よし。ご飯な、難しいよね。何がいいかとかね。カレーうどん食べたかったな、うち。でもカレーうどん食べたかったけど、カレーうどん食べれなかったんだ。なんか、美味しいカレーうどん屋さんに行きたいでごじゃろうよ、私は。まあ、カレーうどん屋さんって言ったからうどん屋さんなんだけどさ。うどんじゃん、それって。T&Y ってチャット映したようなもん。あ、T&Y はね、Thank you ってことね。ね。パッパパッパパンパンパパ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 ポンポポポポポポーン。あ、カレーライスだったから明日はカレーうどんだな。お、いいね、たっちゃんさん。カレーうどんオラにもください。たっちゃんさん咲くカレーうどん食べたいでござるごす。たっちゃんちゃんカレー。たっちゃんちゃんカレーいいじゃん。たっちゃんちゃんカレー。やべ、48は食らうちゃう。いてー。防御できなかった。あまりにも防御できなすぎてた。倒しきることもできないし、武力だったぜ、オラには。やばい、でかいダメージ。うちはジャワのかけ、ジャワカレーなんだ。なんかあるよね、オタクのカレーが何カレーかっていうのさ、なんかさ、ボンなのか、ジャワなのか、なんだっけ、ハヤシなんだっけ、何カレーだと。いろいろあるよね。わかなんだ若ワニアそれ、シルバニアみたいだな。若ワニアですか？漢字が読めないのに、そうやって私が漢字が読めないことをいいことに、あんた私が漢字が読めないことをいいことに、漢字読めないんだっちゅうの。若シャチか。林は別も違ったか。今日はうどんだった。はい。削除するカード来た。削除できるってやった。削除しよう。邪魔なカード消します。さようなら。さようなら。ルンルルン。ルンルルン。あ、だったよ、自分で。飯、なんかね、このね、王のパラソルはね、商人に出会った時に、
販売中の商品を全て召し上げるってもうくれるよね。この人が最高のカードを手に入れてしまいました。どうしようかな。今日に行った方がいいな。若シャチ召し上げる。そう、召し上げる。で、若シャチ屋さんは何があるの？そうめん余ってるからカレーそうめんもありやな。ありやな。カレーそうめんもおいちちょう。カレーうどんの麺。そうなんだ。若シャチ知らなかったじゃん。知らなかったじゃん。10ダメージを与えるこのカードのコストを0にする。カード3枚引く。だからランダムなカードを3アタックする。ダメだ。うどん屋久しく行ってないの。なかなか思い立ってちゃんとマジで行きたいなって思わんといかんよな。うどん屋さんとかお蕎麦屋さんって。うちめっちゃ好きやからさ、結構ご飯の視野には入るんだけどさ、ご飯屋さん選ぶ時の入るけどさ、でもさ、例えばさ、お友達と遊んでる時にさ、なんかお蕎麦屋さん、じゃあお昼お蕎麦にしよっかってならなくない？ビッグドンやん。優勝デカボイスデカボイス優勝いや、ビッグドンめっちゃ好きなんだよな。ね、びっくりドンキーのさ、メニュー何好きですか？もう、私のベストバイを寄せてください。いつも私はこれを頼みますっていう。丸壁をね、なかなかその近くになくていけないんよな。水飲みマッチ。いいなぁ。カレーうどん。人が作ったご飯食べたい。ほら、召し上げ。もう全部くれるから、この人。偉い。なんて削除するカード。はい、あれ、なんか変なの開いた。待って、なんか開いた。出力。これ、もういいや。10ブロック入れた方がいい気がするので。リターンの間、手札をすべて保留する。あ、でかいけど、まあいい。なんかこのデイリーやってんですけど、デイリーはデイリーはなんか敵が強くなってたり、いろいろなんかこう条件がそもそも最初についてるのよ。こんな感じでね、ついてんですよ。あ、なんかちょっと違うね。ゆらこさんはパインたことあんのかって。ない。パイン、さすがに勇気がなくてない。うまい？いける人？ちょっと待って、マジで。いける人っすか？パイン。マジ、それ、話が変わってくるわ。話が変わってくるんやん、それ。パイナップルピザダメなお方？私もないのかい。私いけないな。パイナップルピザ行ったことないわ。やばい、25ダメージでかすぎる。これ食らうのやばい。まずい。痛い。痛すぎる。怖いもん見たさで頼んでみようかな。おお。でもさ、意外とうまい説ある？
ヨロコさん責任取ってくれるといいよ。取ろう、私が。取りましょう。いい感じ、いい感じ、いい感じ。全額返金？酢豚のパインは絶叫とかに全額返金いいでしょう。ダメならパイン避けてデザートって食べればよ。確かに一緒に食べるのが良くないよな。それはあり。パワーはもう一回。3ダメージ弱体つける。集中。ドン！右端解放。いや。あ、いいかいいか。こんなもんか。いけ！一緒で食べないと後でコンビニで買う。温かいっていうのが無理。確かに基本的な。でもたっちゃんさんなんかあれね、勇気があるな。山札にランダムなカード1枚がリプレイにいる。やばい、なんかやばいことしてる。40ダメージやろうとしてるこの人。やっぱ怖すぎる。とりあえずダメージを防ぐために。やばい、足りない。これでどうにかならないか。どうにかならないか。うわー、4ダメージに抑えられた。よほどまずくだけど何でも耐えられるね。でもさ、偉いよ、それは。普通、できる人できない人がいるんよ、それが。ワイは無理なんよ、それが。すごいよ。ご飯が美味しく食べられるっていうことはすごいことなんだよ。なんでダメージ食らわないのこれ。なんでゼロダメなのこれ。なんでこれゼロダメなの？なんでこれゼロダメなのこれ。わかんない。なんでこれゼロダメなってんの？集中が下がってるから。ほんまや。ほんまやないかい。やばい、これやばいぞ。やばい、プレイできない。うわ、2ダメージ食らうのやだな。また集中下がってる。でもなんか使っちゃった。うお、なんか使っちゃった。なんかミスって使っちゃった。なんで集中減ってるんだこりゃ。わからん。なんでかわからねえ。ご飯が美味しくないって本当にそれです。いやでも本当にそれわかるよ。私もね、そうですね。ご飯が美味しくないとちょっと嫌かも。ご飯でできてる私。でみんなそうか。みんなそうか。まずい。まずい。まずい。生きろ私！うわー、もう耐えられないぞ。残り19。よーし。イエーイ。ギリギリ。マジ耐えられなかった。1000年パズルきた。いや、違った。100年パズル。忍たまの食堂のおばちゃんスタンスので、お残しは許しまへんでー。いや、私もさ、お残し許しまへんでー派なんだけどさ、でもさ、食べられないものはあるから、ごめん、おばちゃんって感じなのよ。よーし。回復回復。あとはここ。わかんないこれいつも。どういうこと？
よし。そういうのは最初から頼まない。そう、食べられないものは最初から頼まないのはね、確かにそうなんよな。でかい。ラジオ見てなもんか。酔わないよ、おじ。喋ろうよ、おじ、おじ。おじもカードやろうよ。おじ。おじ、おじ。あ、これだ。集中三失う。これか。ハイビームのせいか。これやな。ダメだ、また11食らう。痛い痛い痛い。なんやって。オンリー残儀で注文させてほしい。残儀、外れあんまないもんね。時々残儀外れあんだよな、でも。外れの残儀一回聞いたことあるのよ。言ったよな。残儀外れるって相当やどって思うよな。順番が適当や。ハイビーム積むならオーブン開けるで自分で殴ることいい。そういうことよね。なんか全然入らなくてびっくりしちゃって、ゼロってなんやみたいな。ヨロコさんって人見知りとかしないタイプでしょ。よく言われます。はい。よく言われます。あれなかなかまずく作れないだろ。いやでもね、なんかね、私一回本当に、いやこれはあまり美味しくないっていう残儀唐揚げにあったことあって、なんかほぼ衣みたいな。ほぼ衣みたいな感じになって、めっちゃ美味しくなかったんだよね、それ。それか集中上げられると両方つくか。なるほどね。残儀が美味しくない。残虐だね。本当でしょ。ココナッツを持ったおめでとうございます。あなたはフェムボーイに恵まれました。これはなんだ。こんにちは。こんにちは。衣を剥がせっていつも言ってるだろ。言われてねえ。言われてねえのよ。これいけんのかな。まだ倒しきれないしな。待ったにゃー。ロック入れた方がいいか。ちょ。こんばんは、フンボーイさん。ココナッツウォーター。ザンギってなんだって思ったらほぼ唐揚げだにょ。そうだにょ。エビフライは美味しく衣を食べるためにエビ添えてある。まあ確かにそう。美味しく衣食べるためのエビみたいなところあるよな。それはそうなんよな。うわ、どうしよう。わあ、もうちょっとカードしたいけど。いけやれ。あとはサラダってドレッシング飲むのストローだよね。やばすぎる。すごい。そんな考えで生きてるんだ。すごい。お、いいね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 。イコードはすべての揚げ物の衣剥がせって言われるんだ。そうなの？言われたことないけど。こんばんは、ちゃちゃまるさん、こんばんは。うわ、このゲーム最近買った。お、いいね、いいね。マルチする軽率に軽率にね、ナンパしていくスタイル。揚げ物は基本、油物がダメってこと？敵が倒れたびに1枚カードを得て、配達人。ピックポーション受け入れにならない。カードを3枚引く。
なかったかな。マルチ商法まだ全然進めてない。そうなんですね。ちょっとずつですね。私もなんかね、ちょっとずつやってる感じだね。一緒だね。ウケんだけど、MA さんって物事の捉え方が独特でいいな。おもろいな。あ、パッパッパッパーポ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 ー。これどうしたらいいの？使えないじゃん。やばい、これ全然使えないよ。これボスなんだよね、これ。このターン、次にプレイするカードを追加でもう一回する筋力。うわぁ。これ耐えられるのかな？いや、ちょっと、まあ、ギリギリやな。9大点？私のこと変わり者って言いましたか？まあ、近しいことは申し上げましたけれども。物事の捉え方が独特だなって言った。独特やなって。やばい、ブロックしないと死ぬ。ブロックしていく。よし、こうだな。どう？めっちゃね、ブロックした。京言葉よしやい鼻コスコスね。よしやいつって。オブラートに包んだのか？京言葉とか、私、京言葉使えないですよ。あれなんかさ、本当に理解できる人いるじゃん。すごいよね、あれ。あれすごいよ。あの言葉はすごいよ。うーん。別に京都でそうじゃないけど、普段から他人に褒めるときに冷やみに聞こえるよ。なぬ？使っといた方がいいかな。使っといた方がいいな。これ使って、落体つけて、ブロックはつけて、全部のオーブ解放したらいける？これ。なんかいけそう？おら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 。うわー！そうだ。なんか顔変わったんだけど、この人。このおじさん。ここで何をしている？こっちのセリフ鍋。いい時計してはりまんなで早くすみ塗るやつ。そう。なんか、そういうやつって聞くよね。やばい。やばすぎる。防御が全然できない。こんなにいっぱいエナジーあるのにエナジー使えない。カードがないから。まずい！ブブ漬けの人が帰れって本当なのに。本当なのかな？うち京都じゃないから分からんな。まずい。40耐えれるか？結構食らう。聞かなかった。元気だねって言われたらうるさいって聞こえる耳する。えぐいやん。とにかくどんどん攻撃しろ。これ勝てると思う。7ターン経ったから52与えたけど52じゃ全然倒せない。そんなバカな。歌丸さん5日連続ありがとうございます。勝てると思うかじゃないよ、勝つんだよ。うっす。頑張ります。頑張ります。
右端のオーブ。あ、ないのか。お、防御もついてる。これフロストついてるから防御つくのいいな。ちょっとずつ削れてるけど耐えられるでしょうか。こっちが本体みたいな感じ。攻撃しない。うん。このおじさんの時に攻撃しなきゃいけないんだけどな。いけるか。早くしろ。早くしろ。いいね。いいよ。いいよ、いいよ、いいよ。やべえ。防御しまくってる。今日何時までやる？今日はね、やるのね、1時ぐらいまでかな。まあ、長くやらない予定でございますね。わ。やばい、あんまりやらない方がいいな、これ。いいよ。よいよ、よ、おお、すごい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 。すごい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 。すごい、すごいがゆくちゃんな。そうか、どうした？うじ、なんかお風呂か？でもさ、なんか基本的にで私はポジティブに捉えるようにするかな。本当はその方がおっしゃるそのことが、例えばその本当になんか反対のことだったとしても、なんか自分の受け止め方次第だなっていうマインドで過ごしていればいいんじゃないって思うから。だから、夜中サッカーやるから起きているなら大声で起こしてもらうと、あ、いいよ、起こしてあげる。何時夜中？夜中何時？夜中何時？4時。おいよ、起こす起こす。何時？ 4 時。これ何時？3時45分で3時45分か。悩ましいな。3時45分か。起こせないな。起こせないよ、3時45分は。いいやろ、3時45分起こせなかった。なんかそういう機能があればいいのにね。通知して起こすみたいな。おじーみたいな。起きろーみたいな。すべてのオーブ解放したら結構なダメージになるこれ。でも本体の方でダメージやらなかったら意味ないよね、多分。わけがわからない、わけがわからない。うちわけが分かってないんだよ、これ。使わん方がええな。わけが分かってない。どうしたら勝てるこれ。わかんない。どうなってるかわかんない。このオーブの意味があんま分かってない。ビクドの、はい先生、ビクドのサラダは美味しいと思います。それより少し遅めの時間だなって。うん、そうだね。3時45分か。悩ましいね。非常に。お、来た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 。こっち本体なんよ。ここでさっきの解放使いたいんだよね。全然起こせるけど、おじにモニコできんわって。そうなんだよな。さっさと寝て起きる。そう、なんか、おじモニコできるならおじにモニコしてやるのに。おじにモニコする方法がねえのよ。鼻血。防御できるこれ。頼む。頼めない。頼む。うわー、結構食らうな、これ。あー、耐えられない。
どうしたらいい？なんかやるしかないか。やれることやるしかない。出て。ビクドのサラダ、マーメドサラダうまくね。うちトマトが嫌いだからトマトさえなければいいんだけど、ビクドンよく知らないけど、ガリバーの期間っていつ頃なのし、わかんないな。でもガリバーいいよね。なんかでかいやつだよね。なんか、トマト嫌いなの。トマト嫌なの。トマト嫌。トマト食べられないの。やばい、ダメージ食らいたくねえけど、ダメージ食らうことしかできないかもしれない。しんどい。トマトも、このゲームって1からやった方がいいんですかね？いや、ちゃちゃまるさん、私ね、1やってないよ。1やってなくて、2めっちゃやってる今。から、1やってなくてもいいような気がしてますが。そんな気がしています。やばい、防御できない？えぐいかも。やばい、うち、防御取ればよかった。しくった。まずい。18くらう。まずい。HP が2。ヨナコさんのトマトよこせをあげるよ、マジで。ヨナコの新衣装、トマトエディション予想しとくわ。そんなこと絶対しないし。絶対しねえし。来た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 。いいよいいよいいよ。もうちょっとだ。頑張れ。意外といけるか？うわー、やばい、あと33いけるかな？やばい。とりあえず防御積もう。あと17。あざますセットで買うかね。結果2位からよかった。多分大丈夫。明日の配信だけは紙の団子がトマトになってるんでしょ？そんなことしねえし。そんなことしねえし。いけたっぽい。やったーやった第6さん勝てた。おやったよ。明日はね、明日からさ、4月じゃん？ありがとう。明日から4月じゃん。誰かがトマト団子描きそうな頭の団子ガーファンとかでやられる可能性はあるな。明日はね、エイプリルフールですけど、いや、エイプリルフールだけど、私、明日はね、やっぱみんな新生活とか新学期とかが、始まるじゃん。まだ4月1日はまだだけど、だいたい5日6日頃か入学式とかようわからんけど。だけど、新しい、なんか出会いだったり、やっぱり新しい生活が始まるのは4月かなっていうことで、明日はね、ときめもやろうかなって。ときめもやろうかなって。私も新学期始めちゃおうかなって思って、ときめもやろうかなって思ってんだよ。ときめもの、ガールズサイドの一番最初のやつかな。あれやろうかなって思ってんだよ。どう？いい考えだなと思ったんだけど、どうですか？よくない？アンジェリークに引き続き、いや、アンジェリークはさ、もっと絵がもうちょっと新しかったらいい感じじゃない？いい感じだと思う。ガールズサイドだよね。男の子の方落とすやつ？ランダムな文字化けさセリフ続ける。急にどうした？え早めの入学式、そう。早めの入学式、
どんぐりさんこんばんは。これ終わり？私これ。あれ？終わりこれ。リーリー終わったっぽい。ゲームオーバーなっちゃった。おー。終わった。エフェクトの好奇心はつけることがない。スパイアの難易度を、段階的に引き上げるアセンションに挑戦できるようになった。やった。どんぐりさん、こんにょら、ゴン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 、ふーゴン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 、ふーこんばんは。こんばんは。さてと、終わったぜ。どう？明日それしようかなと思ってますね。マジトマト嫌いなんだってみんな。ほんまに私のトマト嫌いさ、みんな舐めてるでしょ。マジ嫌いなんだよ本当に。マジ無理なわけ。よのこさんはちゃんと努力して順当に強くなってる熱血キャラが好きなんだろ。いやどうだろうな。やってみないとわかんない。意外とねああいうのはね違うかもしれない。なんかねやるとかやるとわかるんですけど、多分続きがあるんじゃないかと。なんのガールズサイドのってこと？努力では食べられないトマトね。そう、努力だけじゃ無理だよあれは本当に。だってもうなんか体が受け付けてないもん。なんかトマトの匂いとか味とか見た目とかマジで匂いも無理だし。よいしょっと。マジ無理なんだよね。楽しみです、私明日。でもちょっとずつ進めていく感じになるから終わるかなって思ってるんだけど。あとペルソナもやらなきゃいけないし、いろいろやらなきゃいけないの大変なんですけどね。ウィエリルフールになってるな。エイプリルじゃなくて。ごめんなさい、今気づいた。そうなんかね、ああいう時はね意外とねツンケンドンしてるやつがね急にねツンデレみたいな感じになってくる子にね結構クーみたいなクーみたいな感じになることがあるかな。さっきやってたこの子なんだよね。この子でもう一回行ってみようかな。これ今デイリーじゃなくて普通のバージョンのやつね。強欲お金もらおっかな。いやさっき王のパラソルゲットできたのがかなりでかかったと思うんだよな。召し上げられてたでしょ。リアルでツンケンドな人好きにならんやろ。いやだからツンデレみたいなやつよ。みたいなやつや。やつや。なんかねでもリアルでなんかねリアルでそうツンデレっぽい人もね結構なんか私ね好きになるとかじゃないんだけどね、なんかねフフフっていう目で見ちゃう。フフフっていう目で見る。出れてるなみたいな感じ。今出れてるなみたいな。いや私で出れてるっていうかなんか照れてるなみたいな感じとかさ、なんかそういうなんかギャップにね結構なんかフフフってなっちゃうタイプですね。トマトのことなんて好きじゃないんだからね。いやもう全然マジでそうですけど何かって感じなんですね。うん、そうですけどトマト嫌いですけどみたいな。ロンドン行くよ。でも早いなこういうの出会うのが。最大 HP 減らすの結構しんどかったな今。いっちょ。トマトこいついつも俺に当たりきついけど可愛いところあんじゃねえかって全然
全然そんなこと思ってもらわなくても結構なんですけど。果汁がダメな時点で積んでるんだよね。本当に無理なんだよな。美味しく感じることがない。トマトに対して本当に1ミリも。マジで。なんかね、匂いがもう無理なんだよね。見た目と。なんかさ、切ったところの断面キモいじゃん。あれも無理なんだよね。面白い女とか言って面白い。ありがとう。チューありがとう。チューどう嬉しいか。ケチャップとミネスローネは大丈夫みたいな。そうそうそう。いや、だから、ケチャップはそもそもだけどトマトじゃないし、ミネスローネもトマトじゃないんで、はい。そんなもん、茹でたエビもキモいやろがいとか言って。キモくないじゃん、エビなんて。別に。ちょっと待って、飲み物飲ませてくれ。わー、芽吹き。かな。うん。エビとカネってほぼ虫やしな。そんなこと言わないでよ。虫じゃないよ。やばい、防御ができない。ライフで受けるしかない。こういう時困るよね。防御カードが最初からない時はもう困るよな。よし。この辺はサクサクっとね、いきたいですよね。ボスいっちゃおう。食べ慣れればどんな生き物も美味しい。ゴッドフィードみたいだよね。これ私、ゴッフィーめっちゃ嫌いなんだよな。めっちゃゴッフィー苦手やねん。よし。いいぞ。運要素強いからそう、なんかね、なんか理不尽さがすごいあるし、マジで、そもそもだけど、ゴッフィーが何やってるかマジで1ミリもわからんっていうのがね、マジでね、終わってんだよね。ね、なんか、わからんしされるから、マジで嫌なの。痛い耐えられないんだけど、マジで。もう無理だ、こいつ、倒すの。痛すぎる。あーお倒した。なんか倒したわ。イエーイ。いいぞ。表付きられるとなんで、そう、分からんしされたとかさ、嫌じゃない？マジで。嫌じゃない？一ターンの間にアタックを3枚やっぱり筋力を手に入れる。バッテリー充電。うわ、これ必要？自分のターン中に手札がゼロになるためにカードを。でもなー。
こんなもんかな。よし。よし、次行くぞ。最終的に運ゲーは、そう、運ゲーはなってなるくない？HP 減らすのガチ無理だろ、今。お、毎ターン、アタック、スキル、パワーの3種類を初めてプレイするときに、筋力と敏捷を1を得る。敏捷って読むのかな、わかんない。漢字が読めない。なんか分からんしとかだってもうなんか意味わからんくてイライラするやん。だって5ダメージを2回当たり山札からランダムのアタックを1枚プレイ。防御です。はい。ブロック。あー、カード使えないよ。コックリさんなんや。コックリさんやばい。コックリさんやったことありますか？あー、やばい。しくった。痛いよ。あと15しかない体力が。私、本当になんかこのゲーム下手くそかも。下手ピッピーかもしれない。よーし。家族で10円玉の上に指置いたことはある。あんだ。家族とやるの。家族とこっくりさんやるの結構なんか、あれだね、特殊だね。ご家族と、うち家族とやったことないかもしれない。いいね。勝手に動くんだけどってなった記憶？誰か絶対お父さんとかお母さんとかずらしてるって、それ。やってるって、パパかママか。やってるんやろ。ダメージ食らいたくないからちょっと使っちゃおう。コックリさんなんてちゃんとしたもんじゃないよ。なんかコックリさんってなんだっけ、名前、他の言い方なかったっけ？ビジャバン？ビジャバン？子供の指壊せないでとかすいません。ビジャバンだっけ？ビジャビなんか言い方あるよね。よし。ビジャバンか。なんかさ、あれだよね、遊戯王カードにあったよね、ビジャバン。なんかあったよな。ぽっくりさん、なんか遊戯王やん。ほら、同じこと言ってるやん。ぽっくりさん。ぽっくりさん、ぽっくりさん。9ダメージ2回グラス。いや、3でかくない？めまい。オーケー。体力が急すぎるからこっち行くか。無理、マジで無理。デッキ追加力15ゴールド L。うわー、体力がないって言ってるじゃないか。無理だ。やばい、死ぬ。さようなら。8。きえ体力1しかない。サイコロステーキ先輩は、ぽっくりさん。サイコロステーキ先輩って何？ポッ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 ポン。ポッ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 ポンポッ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 ポン。ポポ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 ン。よーし。やばい、体力1なんだけど大丈夫これ？
ずい。あー、耐えられない。ネズミ先輩ポポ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 ポーン。いかんぜよ、いかんぜよ、いかんぜよ。やばすぎるん。ララララランララララランランラララン。やばいやばいやばい、本当にやばい。ちゃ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 。あ、八尺様。鬼滅の刃で鬼にバラバラされた人のこと？そんな人おったっけ？やばい、マジで一打目も食らえないんだけど、マジで無理。あれあれ、私防御したつもりなのに。あーやられなー。難しい。やっぱだから最初のね、これさ、一番最初のカードってさ、どうにもならんの？ねえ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 、これ一番最初のカードでどうにもならない？弱いカードしかない。かーくわー。なんと屈辱的な敗北か。彼らの礼拝所と生贄は破壊的な侵略者たちによって幾度なく冒涜された。マザレスは我らを見捨てたというのか。虫の異常繁殖にスパイア内の食料は枯渇してしまった。集団はスパイアの下層部へ逃げ延び、海藻や下水を早回るものを食らってどうにか命をつないでいる。アンロックイベントガラクタの山。マルチする人いない？マルチマルチマンママルミ。ピパピパピパン。サイコロステーキ先輩って調べたらすぐ出てくる。てかこのゲームそうそうそう、なんか1があんだよね。サイコロ調べてくる。あはは、あ、この人ね。うわ、この人か。だね、そういえば虫の雲の山のところね。ナタグモ山編登場する鬼滅の刃の廃止。勇気な態度でそこそこの鬼を一匹倒して計算しようとした直後、サイコロステーキのようになっちゃった。かわいそう。かわいそうだよ。そうなんですよ。これは2なんですよ。1もあるんですけれども、私1はやらずに2からやらせていただいております。よし、もう一回行ってみよう。いや、デイニーはめっちゃおもろいんだよな。一人でやるとね、マジ弱いんだよね。これ出したいから、やっぱこれで頑張るしかないのかな。頑張ろう。もう一回頑張ろう。ほい。大騒ぎ。圧縮か。圧縮。ランダムなだけでもうキャラ出ます。出ないの？
こんだけなのか。あ、ランダムってことか。なるほどね。あ、そうなのか。勘違いしとったわ。なほんにゃ。なほんにゃ。手札に状態異常がないんだけど。これをこうしてナイトリングってあ、やばい、防御しとかないといけなかったのに。痛い。これさ、固まってブロックがさ、次ブロックの今のターンブロック手札やん。混ざってきてくれると困るくない？ダメージ食らいすぎた。ブロックばっかりなんだよな。なんか手札悪くない？手札悪いと思いませんか？これもうお金もらっちゃう。これももう防御がこれしか出てないから。え、ようニョラコ、うわトンハじゃねえか。お前マジあれだぞ。なんだっけ、校舎裏来いよ。体育館裏か来いよ。いやトゥーヘル。ようニョラコ陽気すぎる。それマジで言ってたのかよテレビじゃねえかよ。何ぶっちしてんだよ。来いって言っただろうがよ。オーブク。やったー。ヨナルドと思って帰っちゃったんでごめんごめんって許さねえ許さねえよトーハオラはよ。アイカン裏は告白の波動を感じるねとか言って告白だと思う？本当に告白だと思っているか？いつから告白だと錯覚していたいつから錯覚していた？シャミです。マジやばい。にゃはー。はい、こんにちは。出ましたわ、くしゃみが。大気を倒しとかないとな。はい、Thank you, bless you, thank you. いいやつだな、お前。お前いいやつだな。体育館裏には来ないけど、くしゃみこんにちは、こんにちは。くしゃみ気持ちいいよな、気持ちいい。出たら気持ちいいよ。大寒波。くしゃみが、なんかね、鼻声なの今日いつもよりも。なんか鼻声なんだよねみんなわかんないかもしれないけど、なんか鼻声なんだよね。体感裏って結構部活してる人いるよな、いる。鼻声だよね。鼻声なの、鼻声なんですよ。わかりますか？鼻声なんです。今日私、いつもよりも鼻声です。どうも、鼻声です。どうも、鼻声です。なんかね、鼻がね。鼻声シェフ。隠す人多い。そうなの？基本いい音じゃないから隠すかなと思うけど。間に合わない時とかあるね。川越シェフね、わかるよ。川越シェフ。自分も鼻声仲間、そう、熱で出たっつってたもんな。トンハは熱出やすいですわね。川越し、声ちゃんじゃん。声ちゃん今日お仕事忙しくて、配信ができない、明日するって書いてあった。お忙しいね。
使いちゃまやね。慌てずちょっと防御を優先しましたな今。倒せないよこれ。ブロックしてブロック。よし。なんかこの子の必勝法今私さっきやって思ったんだけど、なんか基本このなんつうのこのこのオーブみたいなやつを貯めて、で自分はブロックしてこのオーブみたいなやつのダメージで倒していくみたいな感じなのかなって思ってるんだけど、防御が少ないんだよな今んとこ。お疲れちゃまやで。ほんまやで。明日から4月だからドンキが品物入れ替えしててなんもない。今ドンキにいるの？品物そんな変わってなんもないことあんのドンキに。だってなんとかコンとかなんとかコンとかっていつも言ってんじゃん。ドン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 キホーチいつでもなんとかコンとかジャングルって歌ってるやんけ。ありがとう。最善を尽くしました。お使いちゃまやでに。びっくりドンキーホーテのはしご汁。びっくりドンキーからのドンキーホーテはしご汁。けんだけど。ご飯何食べたの？あ、何結局食べたん言うてた？パイナップル食べたん？めっちゃ防御したのに防御足りなくてこんなもんやで。もうダメだこれ勝てないよ。どうしたら勝てるのこれ。助けてくれ。勝てないじょ。うわもう最悪こいつ。パイナップルはひよったクソ。ビッグドンのハンバーグ食べたい。食べたい。ビッグドンはフライポテト好き。フライポテトもうまいよね。うめえよな。もう最悪マジで。最悪マジで。負けそう、ほんと。ビクドンというか選択肢に入らないんよ。そうなんだよね。わかるよ。ハンバーグディッシュ決めてきて、ハンバーグディッシュうまいね。じゃあね、ポテサラパケットディッシュが好きだね。ポケサラパケットディッシュが美味しいよね。ポテサラパケットディッシュがうまいのよ。いや、ストライクそんな強くなったってしょうがねえのよ、ふざけやがって。なんか可愛いこれ、なんか見てこれ可愛くないこいつ。こいつの顔おもろくない？ 13 ブロック得て負傷2枚手札加える。ポテサラポテットディッシュじゃポテサラパケットディッシュだけど何かポケサラじゃねもうボロボロすぎる。もうプンプンってしてる。プンプンだったよ。もうやばかった。死ぬかと思いましたけど。ポテサラパケットディッシュめっちゃうまいんだよな。いつからガリバーやってるんやろうな。ガリバーめっちゃお腹いっぱいになる。だがそれがいい。やばい、8ダメでかすぎるこれ。やん。だってさ、防御5しかなかったからよ。肉丼、うどん、牛丼、カツ丼、親子丼、どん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 。パケットディッシュ、ポテサラポケ、いやー言えない。ポテサラパケットディッシュです。言えるっていう。チーズバーグが食べれなくなってきて泣きそう。お腹いっぱいになっちゃうからってこと？
いきなりキリッとしないで急にね、食べれるうちに食べとかない。なるほどね。秋頃らしいガリバーの期間。そうなんだ。胃もたれ的なのあるよ。トウハ、あんた若いのに大変だね、本当に。あんた若いのに。あ、セカさんこんばんは。にょーんばんは、こんばんみゃ。半年も先、かなちんだけど、うちはガリバー食いてえよ。ねえ、ガリバリてえよな。なあってばよ。ほら、ほら、ほら、いけ。足りない。一蔵の尺。私もカルビはもう食べれない。あのチーズの量消費するの無理だろ、死ぬ。そんなことないんじゃないかな。ガリバー中古車食べるのとか違う。ガリバー違いないよ。ステーキも赤身肉を所望します。あらまあ。マテさんこんばんは。ガリバー秋なんか春にもやってほしいな。秋春やってほしくない？楽しみ。あらみんな大変だもんね。私胃がね健康なのでね全然ね大丈夫なんですよ。回復優先かな。人間の体の構造が脆弱すぎる。ガリバー飛んでる。でっかいいちごミルクみたいなの毎回楽しみにしてる。そうなの？ X でアメリカの BB 級なんかめっちゃすぎ、やばすぎる。なんかさ、本当のさね、BB 級さ、お肉めっちゃ柔らかくなるみたいなやつあるらしいじゃん。あれ食べてみたいんだけど、本当に。本場のバーベキュー食べてみたいんやけど、うちも。私、いちごミルク嫌いだ。いちごが嫌いだっちゅってんのに。あとはそうやってさ、嫌がらせだわって、それはって。嫌がらせだわ。リブステーキ食べてみたい。いや、わかる。マジで食べてみたいよね。いいなぁ。これで、こんなつもりで言ったんじゃねえし。知ってし。知ってし。そんなこと知ってし。よし。ちょっと波乗ってきたぞ。いちごミルク、いちごミルク、イエーイいちごミルクみたいな言い方するのやめろし。イエーイみたいな言い方するのやめろし。なんか、トウハくん、なんか子供っぽい。やなっちゃう、本当に。感じいいよ。食べれたらいいんだけどな、本当にな。食べられないんだね。やーい、甘いんち、いちごミルクってもう、カンターそれ、カンター言っちゃうで。おばあちゃんもカンター言うてまうで、それは。ドンドンドン、ドンキホーテ。いつでもなんとかできやすジャングル。あんまドンキ行ったことないんだよね。言うて。行ったことないんだよ。一気みたいな感じの言い方するね。いちご、一気みたいな言い方してるでしょ。それ。たっちゃんさんさ。一気みたいな言い方してるやん。やばい、でかすぎる。ちゃんと伝わるか不安だけどよかった、伝わるぜ。さつき、お前んちいちごミルクってなんだメイン。お前んちいちごミルクってなんだカンタはお前んちいちごミルクってなんだとか。雪印でメグミルクみたいな。ややこしくなっとるわいな。めちゃめちゃややこしいやないかい。おらよい。いい感じ。あれやね、せかさんあれやな、今日もこいちゃんあれか、忙しくて配信ないの残念だね。へい。なんだこりゃ。マンボウ
マンボウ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 。これほんまにゴミなんだけど、わかる？この最初に防御のカード3枚来たって、こいつ攻撃してこないの意味ねえじゃんみたいな。グルマンボウ声なんてプイシーらない。そんなこと言わないんだよ。ああ、好きも好きもなんちゃらかんちゃら言うやつやな、それは。なんちゃらかんちゃらやな。もうえぐいんだけど、16ダメージさっきだからさ。はあ。そもそもいちごミルクって何ですか？だってみんなくぶちゃんさんにいちごミルク説明しないと。そんなニョロコもプラチナ見えてるんでしょ？プラチナ？何のプラチナ？なんちゃらかんちゃら、なんちゃらかんちゃら。嫌も嫌よもだろうとかいい。そうだよね。まあ今日に関しては放送あった見れなかったかもだからな。そうなんですか。あららら。こいつがちやだ、これは。くぶちゃんさん、いちごミルクってね、飲み物なんだよね。牛乳ミルクあるでしょ、ミルク。いちごミルク知らんか。そう、くぶちゃんさんはね、エストニアの方だからね、日本の飲み物とか食べ物とかはね、知らないことの方が多いよ、それは。お紅茶混ぜた飲み物とかミルクにストロベリーを潰したものを混ぜた日本の伝統的な飲み物。伝統的かどうかは別だけど、もったな、あいつ。もったな。バカにすんなし、ね。持ってるやんか、ちょっと。飲み物なんだよね。で、私はね、だからいちごが嫌いやからね、なかなかね、飲まないです。英語の和訳的な言い方やなって。大人も飲むし、とか言ってバカにすんなし。まずいぞ。さて、どこまで防御できるか。まあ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 。大人時代の飲み物？そうかな。いちごが好きだったらいいかもしれないけど。回復してるな。オッケーオッケーオッケー。スタバに行きたいのないかなって。どうだろうね。スタバっていちご系のやつ、時期が来ても、いちごっぽいのあるかな。スタバに近い、ないのかな。新鮮ないちごが使われていますか？でも人工的なもののようなものですか？いや、今いちご、そうなんだ。多分、新鮮だよね。多分いちごは。なんかシラップとかじゃないよね。ストロベリー系って日本独自だったりする。そうなのかもしれない。どうなんだろう。くぶにゃさんにいちごミルク見したりたいな。ちょっと待って、後でやるわ。これが終わったらにしよう。これいらなくて。なんかそんな感じだよね。飲まないかわかんないんだけど。楽園の湖の味と同じように。本当？それ本当に言ってる？本当？言われてんの？あ、やった。ラッキー。よいよ。糖度の高いフルーツ自体珍しいのかな。まあ確かにな。
でもあるのはありそうだけどね。あ、に食らうか。そっか、いちごミルクないものなのか。よーし。やったー。2層いけたけど結構しんどいな。ちょっと待って。いちごミルク。わお。内臓見えてるの面白い。なんかマンボウ結構グロいよね。いちごミルクみたいな味のやつは飲めるけど、いちごミルク味のやつは飲めない。あるよな、でもそういうの。糖度の高いフルーツ別に、だからこれ。いちごミルク。やん。ブラウザインドこれだね。いったな。お菓子とか、お菓子食べるけどっていうか、これですよ。ふぶジャンさん、いちごミルク。フレッシュないちごを原料に果肉のつぶつぶ食感を残したいちごソースを使用。いちごソースの相性が良い。生クリームを加えたオリジナルミルクを使用しています。氷なしでご提供します。びっくりドンキーのハンバーグ美味しいよね。こんな感じのものなんだよ。いや、こういうものはない。やっぱそうなんや。なんかね、いちごミルクはね、いろんなのがあって、なんかね、なんか今適当に調べとるけど、なんか元みたいなのもあるらしい。楽天市場みたいな。わけわからん。楽天市場やらんから全然わからへんねんけど。わからへん。こんなんとかあるらしい。あ、これ。あ、そう、なんかね、私甘いものよりもしょっぱいものの方が多分好きだから、あんまり甘いもの食べないんだよね。食べられないわけじゃないんだけどね。こんなのあるみたい。でも、いちごの味のアイスクリームは美味しいよね。これはいちごの素なのでは。そうなの。いちごミルクの素らしいよ、これ。なんかこういうのがあるみたい。で、これを、なんかこの牛乳、とかミルクと割るっていうか、混ぜるみたいな感じなのかな。こんなものらしいですよ。サイダーで、爽やかにアレンジ。怖い、恐ろしい。怖いよ。サイダーで割るとかもあるらしいで。嘘やん、マジ。わかんないけど、なんか元みたいなのがあるらしいからな。恐ろしい。怖い。怖いよ。いちご嫌いだから。こんなのもあるみたい。で、まあ言ってたのは、このびっくりドンキーっていうハンバーグ屋さんなんだけど、
のいちごミルクっていう飲み物があるくて、これを売ってました。いちごサイダーってあんま見ない。確かにね、まあ、あるけどね。牛乳炭酸は一番混ぜたらダメって言われてんのに。牛乳あれだね、多分あれ牛乳ちゃうで。いちごのあの元と多分サイダーで割ってんで。牛乳とはさすがにあれやろ。待って、メニューが見たい。メニューが見たい。やばい、飯テロ。おいおいおい、どうした見てこれみんな。うち嫌いやけど。見てね。いちごミルクサイダーが焦っちゃった。焦るな。それは何のキャラクター？これね、多めですね。多め。はい、テロリスト。はい。すいません、腹減るんですけど。ラーメン食べたくなってきた。いちご最高。うまほ飯テロですと。私は庭でいちごを育てて、それでジャムを作る。だからさ、くむちゃんさ、なんかジャムと、なんか牛乳で割るみたいな感じだと思うよ。そのいちごジャムを、なんか牛乳で割るみたいな感じだと思う。素晴らしい。うちもなんか実家あったらいちごやっとったな。うち食わんから積むだけやってた。いちご積むだけ積んであとは食えみたいな感じだったな。口にしたら思わず漏れる。完熟いちごだって。ね、みんなこれ声に出して弱い。ね、声に出して呼んでや。完熟いちごって。やんか。パンケーキに乗せると美味しい。素晴らしい。美味しいに決まってる。いちごはいちごも食べたい。加工食は美味しくない。笑うな。完熟いちご。なんかセクシー。だってさ。ちょっとごめん。もう恥ずかしくなっちゃって。完熟トマト。やだ、完熟トマトいらへん。ほんまにいらん。ほんまにいらん。いらない。完熟いちご。豊かな香り。深い色合い。この季節だけ。完熟手摘み。いちごのデザート。口にしたら思わず漏れる。完熟いちご。味、香り、食感、色づき。そのすべてが絶妙なバランス。それが完熟いちご。耐えられねえ。穴掘ってくれ。ほら、そこに入るからよ。変わってねえだろ。完熟トマトのハヤシライスソース、これ苦手。完熟いちご。なんてファンシーな世界の住人なんだ。ナレーションとは恐れ入ったわらとか言って。おもろいんだけど、お店がちょうど食べ頃にだって。お店が食べ頃なの？リピートお願いします。収穫からお店までの時間を徹底管理。産地から大切に運ばれた食べ頃の完熟いちご。完熟いちご。BS チャンネルでやってますか？どんなチャンネルなんそれ。いちごが主役のパフェ。かわいい。完熟いちごパフェたっきゃ1080円。美味しそうだけど、私はいちご食べられないから。違う。いちご美味しそうに見えるんだけど、食べられないっていう。完熟いちごサンデーもあるらしいよ。超恥ずかしいから超笑ってる。そうに揃ってる。これ小学生じゃない。違う人が言ってるのにやっぱりとか言って。小学生が言うことある？小学生が完熟いちごこっちならいいじゃん。当派こっち。サンデーの方は正直めちゃくちゃいいです。ありがとう。中身はいちごソース。ほ
なんで事件起こんの？美味しそうだよ。完熟シフォン、いちごシフォンもあるって。ふんわりシフォンにホイップクリームを完熟いちごを乗せて。いちご。あのさ、あのさ、耐えられねえのはさ、このサイトをさ、ね、マウススクロールしていくとさ、急にさ、この、あっていう字がさ、ふわって出てくるのが、笑っちまうのよ、オラの。オラが笑っちまうのよ。あって出てくるのが。確かに少年サンデーとか言って。確かに。あ、サンデーね。なるほどね。とか言ってさ。生クリームは全部ソフトクリームに変えてくれ。変えてくださいって言えばいいじゃん。できますか？ジョッキパフェとかあるよ。美味しそう。ねえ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 。うまそう。いや、いちご食えねえけど。ジョッキパフェだって1780円。たきゃーたっきゃーさ、ほんまにさ、思うねんけどさ、びっくりドンキーにさ、パフェだけ食べに行くことってないじゃんか。基本ないじゃん。で、ハンバーグ食べに行くじゃんか。でも、ハンバーグもそこそこいい値段するじゃんか。だからさ、ハンバーグ食べたのにジョッキパフェとか頼んじゃったらさ、一食いくらすんのってなるよな。やばいよね。食えないって苦手レベル。いや、食べられない。アレルギーじゃなくて、食べられないんですよ。なんかね、いちごが、種がジャリジャリしてて食べられないんですよ。すいません、クリームの部分をすべていちごに変えてもらうことできますか？いちごじゃん、もう。いちご食えってなるやん。いちご狩りっていちご食えってなるやんか、それ。これは腹にも、懐にもクリティカルヒットほんまやね。でも、党派にお腹いっぱい食べさせてやりたいよ、俺はジョッキパフェ。食べさせてやりたい。完熟いちごほら、この出方が悪いんだよ。完熟いちごって出方すっからよ。あ、そう、種のジャリジャリが苦手なんだよね。味もね、なんかね、食べたけど、ちょっとね、やっぱダメだったんだよな。完熟いちごのデザートはお近くのお店で。ああ、完熟いちご。どうイケボの完熟いちごちょうだい。イケボの完熟いちごむずいな。無理だ、マジで。もう耐えられねえんだよ。もう耐えられねえんだ、俺はよ。無理なんだもん。コナンでよろしく。コナンむずいな。コナン。これ出したらネラコだぞ。違う。クブちゃんさんに、いちごミルクを説明したかったんだ、もしは。な？そうやろ。説明したかったんだっちゅうの。コナンむずい、マジで。おじさん、完熟むずい。あれね、完熟無理なんだよな。コナンでは無理なのよ。コナンは何なの？完熟いちごって何？あれね、完熟いちごっておじさん何？もう完熟いちごちょっとやばい、これは。ちょっと美味しそうだけど食べられまへん。見た目が良かったんだよね。彩りセット。メニュー。これ見たかった。メニューだけ見れればいいのに、どこですかって、どこですかってなるのやばいんだけど。ちょっとできてる本当？こんな彩りセットとかやってるんだね。こんなに野菜いっぱい乗ってるんだ。食べたい。いいなぁ。食べたいんだけど。びっくりドンキー、近くのびっくりドンキー、どこやろな。遠いで。X、メタグロス、油の悪魔。悪魔言わんといて。これ卵が美味しく見えるよね、やっぱりこの卵がさ。このなんだっけ、さつまいも美味しそう。トマトいいな。絶対トマト抜いてくださいって言うんだよな。あとこれ美味しい。このソフトクリームマジで美味しい。マジで美味しいです。ただパイン。パイン今度頼んでみよっかな、私。美味しいよね。
高いよ。エッグカリバーグディッシュ。うわー、お腹すく。高いんだよな、びっくりドンキー。なんか高くなっちゃった気がする、やっぱり。パインはパイン食べたいのよ。ワインは卵がいらん。ほんま？赤い食べ物苦手。そういうことでもない。たまたま苦手なだけかも。前までミニソフト白玉入って入ってないの？あれ入ってたから美味しかったのに、どうして？ねえ、どうしてなの？デザート、これか。入ってたじゃん。白玉ないの？食べたいです。おいちちょ。ここをスプーンでガチャガチャしても柔らかい食感もうない。トウハ。俺は悲しいよ。トウハ。俺は悲しいぞ。マジかよ。なんかね、赤い食べ物が苦手っていうか、たまたまそうなんだよね。トマトもそうだし、イチゴもそうだし。まあまあ、そういう感じなんですよ。まあ、こんな感じですと。代わりにケロッグってあれのコーンフリスビーみたいなやつ。はい。ふぐちゃんさんにいちごミルクが説明できたところで戻りましょう。うわ、むずいな、これ。目ん玉ミミズ。でも可愛くない？こいつ結構好きなんだけど、私。綺麗、なんか、オロバスは綺麗じゃない？背中とか。目ん玉でかいけど。うんうん。あいさしご寝ますにゃ。はい、たっちゃんさんお疲れちゃんにょにょん。おやじみ。背中に触手入ってなかったら好きだった。そっか。そこがあれなんだ。ウィーク、いらないポイントなんか。やっていこう。いや、おもろかったな。そっか、いちごミルク、海外にはないのか。はい、おつかいちゃん、たっちゃんさんおやすみ。カード持っていかれてる。ふざけやがって、こいつも倒さないと絶対に。ふざけやがって、こいつ。倒せるかな？なんかいい感じに攻撃できるカード来ないんだけど、やばい。まずいか？カード運が悪いっちなんち。海外こそいちごミルクあると思ってた。確かになんかそういうなんだか濃い味の飲み物っていうか、なんていうか、なんて言えばいいかわかんないけどことよな。うわ、これ逃げるの？これ絶対これであいつ狂ってるけど逃げる？これ欲しいです私。あーよかった。はい、帰ってきた。よくわかんないカード、よくわかんない効果のやつだった。防御していこう。いや、お腹すいたな。ビクドン行きたいな。ビク
いけるかなビクドン今度お出かけできるかな。お出かけするかしないかだよね。さっき食べたばっかだからスープ飯テロになんなかったってことか。マジ飯テロだよね。お腹すくよな。やばいぞこれ。まずい。うん。やばい、防御ができないよ。さっき食べたばっかなのにお腹減ってきたからアウト。飯テロは成功しているようだな。ぬわははははは。ミファミファミマファミファミマファミファミマンミファミファミマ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 今ファミマ秋塚のケツバットの刑に処す。いやん痛いいやんああ完熟いちご。いや言ったよ嘘すぎる世界飯テロ活動本部はここで合ってますか合ってたかもしれないバレちまってやしょうがねえな。うんあー困ったな。どうしようか。やばい防御できないよこれ次か出るのかな。出ないかもしれない。でも勝つんだよ。勝っていくんだ。勝利を掴んでいくんだ。練習はおにぎりだ声が出ない。まずい。いない。でかすぎるこいつのダメージが。困ったにゃん人が出ない。どっか栄養何それない。よし水色の生き物見たらゼルダの水の神殿のボスを見て水の神殿のボスなんだったっけ。なんかいやなんかいたな。水の神殿のボス待ってなんだっけなんだっけなんかいたね。どっちやっていくしかないか。なんかこいつどうせ生き返ってくるからこっちを倒さなきゃいけないの分かってんだけどなかなかそのチャンスがないんだよね。モンファなんかそんな感じだったら練習はおにぎりだの意味を今の理解できない嘘モンファみたいなやつだったねそういえばね。だなやばい2ダメージ食らうのか私それ。つれー
防御積みのよ。うわー無理かも。やばいまずいあれに締め付けられてみたかったんだよなそうなの。全然締め付けられたくない。終わったにゃー。助からないかもしれない。まずい。助けて足りない。はあ、うまくいかないよ。強い敵が強いさあみんな、本締め付けですか？大したものですねってクイクイその話聞き捨てなりませんなみたいな。やめろやめろしやめろし。ねえ勝てない。頼むよドラえもん、ドラえもん助けてくれ。うまくいかねえ。勝てない勝てない。マジでむずい。マルチ戦マルチできる人いない？マジで持ってる人いないですか？鬼系だったのか。課金カードないんだよ課金カード。やってもほんま？準備しよう。変えてます。やったら終わろうこれデイリーとスタンダードありますが、スタンダードでいいですか？デイリーにしてみてもいい？ありきってもん。なんかあるっぽいよ。これできる？実施解除ないからやる意味あんまない。あ、そうなん。じゃあ待ってよ。あれか。ですんだ。画面の後ろでこちょこちょ。ちょっと待ってくださいね。これどうすか？自体の、そういうこと？ほんにょら何？大丈夫かな？これでいいか？はい。何する？何しますか？これか？これでいくか？またどれだ？どれでもいい。これだな。これでいく。これで決める。03がマルチシックらしいので、マルチをやって今日は終わろうかな。普通にクリアできるか見守っておくれ。おっこらしょい
マルチで終わり。そうかな、そうしようかな。まあ、釣りちょっとできたらいいなと思う。ちょっとなしで終わるかも。入ろう、オラのまぶた。脳筋なんでもいい。それどっちのビルド食います？脳筋わかんない。だって来るものによるよね。ハッピーで埋め尽くしましょう。うん。あんた、ハッピーかい？変えた方がいい。やりたいのをやった方がいいと思う。いい？行くぞー！当派を起こす方法がある。ドクタークリアで大したものですね。大したものですね。誰なのそのキャラクターは。ランダムなリリック2個を入手、さらにストライク1枚と防御1枚デッキに加える。これじゃない？よし、これにしよっかな。道お願いします。長生きの秘訣を教えてください。サポアイアンもできる。あ、そうなんだ。長生きの秘訣かい？それはね、よく食べてよく笑ってよく寝ることだよ。それに尽きるんだよ。おいお兄ちゃんだ。イエーイ。おめお兄さん、ヘイこんばんみー。バッキーの炭酸抜きのコーラの人。あ、そうなんだ。誰わかんないけど、大したものですねっていうの。ハッピーかい？ヒーヒヒヒヒヒ。これ、今、03が道を示してくれてる。我々の行く道を。そんな中で私は絵を描いている。何描いてほしい？何描いてほしい？エリート寄る？うんちダメ。エリート寄っても寄らなくてもどちらでも構わん。我々ができることをしよう。死んでも知らん。うんこどうかわいそう、トウハ。なんかトウハくねくにしてたね、顔。どうしたの？顔歪んだ？いい最高のがいい。顔歪んだトウハ。うんちじゃねえし。やばいよね、あるやん。顔はない方がいいなと。トウハの T でかすぎる。あ、消せない人のやつ。あ、いけますかな？どっちか。どっちか？あ、ね、ちょっと待って、見てこれは。むふむふ。む。むふむふむ。む。どっち？エリート一回寄る？この左ルート行く？この一番左ルート。行きましょうか。これ、トウハよくない？見守ってくれてると。ここね、オッケー、行くぞ。マルチね、なんかね、おもろいんだよね。なんか順番とか全然関係ないさ。なんか互いにね、やりたいことやるみたいな感じなんだよね。こんな感じで。やりすぎだ。
今俺に対するガチで眠気やばい。無理しないでってノウハウを使えちゃう。まあ、しかもあんた熱出てたんだよ、あんた昨日。無理すんでないよ。やばい、防御してるそれ。待ってください。32が6。6の10、6たす8、14。3、14。14できないから、ダメージ。ハイエンドだ。下から頼んだ。オッケー。イムキ7か。これ倒すわ。積ハイエンド。ソンハはお疲れちゃん。やることないです。力5つけられる。ほんま。オッケー。ほい。やばい。何食らう？あ、食らわないか。こんな感じでなんかね、助け合いながらね、できるんだよね。でも私、もう今、0歳にお任せコース。ワイがキャリーするで。サポしてくれてるみたい。かな？どんどん行くぞ。これはね、だからみんなでできる。しかもこれ2人じゃなくて、もっとね、人数でもできるはず。だから、もしみんなが興味あって手に入れたりしてくれたら、なんかみんなでできるかもしれない。オッケー。4人までできるよね。そうだよね。なんか某有名な配信者さんたちが4人でやってたのを見たんだよ。こっちさ、前はね、これね、攻撃さ、2ダメージで反射されちゃうんだよね。嫌になっちゃう。嫌になっちゃうから。これはサザンが9。防御つも。えい。だからね、みんなできるようになったらね、一緒にやろう。しかもなんか、人が増えていったら、どんどん難易度が上がっていくみたいだよ。マジ防御。ない。なんか私が使っているこのキャラ、オスティ君っていうのがね、なんか壁になってくれるんだよね。この体力分だけ。かわいそうでしょ？破滅13。破滅欲しいから。はい、次。どっち？ 100 ゴールドの獲得。忘れ去られた過去のカード1枚入手する。なんだそりゃ。何にしようかな。ダメージを与える。リリックスよかったかな？打った。へへ。のカードが出る。そういうことなんですね。もう、どんどん行くぜ。防御するのせっさ。すまん。2に。そういうことなんだ。あわよ、トウハー！おやすみ、トウハ。おちかりちゃん。9ダメージを与える。このターン、次のプレイするか山札に置く。4ダメ、5ブロック。米お兄さんなんかお忙しそう。お疲れちゃん。うっちょ。ちょん。これはどんどん攻撃していこうかな。14ダメージを与える。うーいい感じ。7ブロックを得る。このカード。デバフプッシュために。単純に、めっちゃクリックされてた。家事しよう。まだいけるやろ。これだな。破滅っていうのはね、なんか呪いみたいな感じなんだよね。でね。なんかね、呪いがね、溜まってった方がね、強いんで、
貯めていくって感じ。そのダメージが増えるのを選んでる感じ。HP 以上の破滅もからダメージ50。これもらうわ、私。ソウルダメージを与える。ソウルを山札に加える。オッケー。次。早っ。めっちゃまたさ、ちょっと待って、どっちこっちどっちもいいよ。選んでください。こっちがいいこっちなんか、かぶったらジャンキーになるらしい。ウケるよね。じゃんけんせんのかしない。絵描いてたらいかれてしもたん。防御は積みながら12なのでちょっと1だけ食らうな。じゃんけんしてみたいんだよな。なんかね、レリック選ぶときに、これレリックって言うんだけど、かぶるとじゃんけんになるらしい。じゃんけんもしてみたいんだけどね。平和的解決を求めてしまっているな、今。じゃあ、これは、防御がもうないので、ライフで受ける。いないいないよー。24ダメージ、私これ耐えられない。防御マジ一つもない。やばすぎ。やばすぎる。やばい、マジでやばい。無理、マジ無理なんだけど。無理すぎる。マジ無理なんだけど。なんかついた、なんかついた。ありがとう。なんかついた。ありがとう。なんかついた。痛すぎる。防御がマジで何もなかったんよ。防御マジなくねうち。なんでこんなないマジないんだけど。えぐ。23が6、6。13ダメージ。ハート引けるにした。助けてー。なんかこの03やってくれてるやつは10プロ10ブロ2ターンのポーション使ってありがとう。だブロックついてくるってことな。ありがとう。野崎さんおはよう。まだこれついてる？まだもうついてないよねこれ。ロック悩んでる私。アーマーないなら切れてる。なるほどね。切れてるか。やばい、24ダメージ食らうのでかすぎる。あ、いいね、ナイス。おはよう、ノン詐欺師。みんなお疲れちゃんやね。そうか。今は攻撃のターンだな。やばい、使っちゃった。意味なかった。最近気温が暑いよ。シカさんとこもあったかいんや。ワイはね、そんなあったかくない。まだ普通。野崎氏も疲れちゃんまちすぎるくね。やべ、失敗した。こういう人よかった。でも、しょうがない。今、論文作成中だるい。何について書くの論文って。ダメージあるのみじゃんこれ。これいけ頼む。ありがとう。ありがとう。はい、じゅ。
アババンスン。ナイス。なんか出た。ひらめく口紅をゲットしましたわ。3ターン目の開始時に筋力1と、俊敏。パチン。オスティちゃんがね、いいんだよ。手の人。なんかね、意見発表するらしく、それの論文を少々、意見発表するんだ。あらまあ。だるいけど、頑張んな、なあ。さあ。なっちゃおう。防御ないから防御もらおうかな。終わる。快速侍。何の意見発表すんの？回復しよっかな。落ちてるかこれ。なんかでも暖かくなってきたらのんびりしちゃうよね。なんか寒くてもなんか体動かなくてのんびりしちゃうけど、暖かい方がなんかこう陽気になってふわふわする。あんエンドだ。親デレラ、はるかさんこんばんみ。そんで本店親ちゅみ。詳しく言えないけど、あなたにとって〇〇とはみたいな。そういう感じなんだ。こんなこと聞かれるんや。書かされるんや。はるかすーん、お疲れちゅーん、おやちゅみ。おやちゅみ。おやすみシンデレラ。はい、おやすみシンデレラです。私もこれマルチやったらちょっと終わろうかなと思っている。4月1日だみんなもう。エイプリルフールだ。俺これが終わったら結婚するんだ。エイプリルフールすぎる。俺この試合が終わったら結婚するんだ。死亡フラグ。死亡フラグとともに。弱体つける。テルネラクはバナナはさ、バナナは逆から食べると願いが叶うんだよ。バナナ食べられないから願いが叶わなくても別にいい。バナナが嫌いだからいい。これが終わったら寝るってエイプリルフールかとか言って。寝るは当たり前じゃん。エイプリルフールとかじゃねえし。別にエイプリルフール関係ねえし。別に寝るときは寝るし。にゃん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 。みんなお疲れ様すぎるて。毎日毎日さ。を積んでおこう。ちょっと食らうけどにゃん。カツいけいけ。うおー、ナイス。いい感じ。やばい、やっちゃい日産あるわ。オスティが5ダメージあったり、このターンオスティがこうでしょ。ここ ?HP 回復したいです。で、次の時にカードを家事する。かじる。3ブロック。よし。ボスだよ、みんな。2人でボス戦行くからね。
これノウサギ。頭でかくなっちゃった。ノウサギの頭でかくなって。うわ、こいつ苦手なやつだ。ほら苦手なんや、こいつが。このカードの戦闘中、手札のすべてカードアップグレードする。買っちゃおう。どんどんいく。頑張れみんな。本当にお疲れちゃまよ。ポーションないのきつい。確かにポーションないでござるでござる。ないでござるよ。だってないかったでござるよ。落体つけるでござる。オラもライフで受けるでござるから。これライフで受けるからして。ポーション何も手に入らなかったよね。次の時のために積んでおこう。とにかくみんな何をやってるか分からねえと思うのだが、ボスを倒しているというわけだよ、君たち。ワイらはこのボスを倒そうと今、奮起しているということでござる。このボスはね、このね、蒸気噴射ってやつでね、ただだけあなたの次のターン終了時21ダメージ与えるってね、なんかこれがね、しかもね、どんどん溜まってくんだよね。だから最後 HP がこの蒸気噴射の分だけ耐えられるだけ残っているか、もしくは防御とかで耐えれるかどうかっていうところがかかってるんだよね。防御なんもねえわ、これ。あった。オスティが8は食らってくれるけど、かわいそう。終了。原稿で書くのむずい。書くの結構難しいよね。本とか読んでるとそういうの得意なのかなって個人的には思うけど、本私読まないからなみたいな。読まないんだよね。もう攻撃できない。あと半分か。破滅つけます。落体つけます。召喚防御つきます。オスティとかします。そして明日は、読書感想。マジで死ぬ。頑張れよ。てかさ、だからそのあれじゃん、なんだっけ、入学式までにか、もうちょっとか。頑張れー。次のためにちょっとこれ持っとくわ。頑張れー。感想文。本読んだのかい？いったか？英語と数学と読書感想文と論文。これ春休みやらせるようなのか休ませるつもりはないかもな。本指定だから読む。あ、そうなんだ。指定なんだ。やべ、防御を積むの忘れてた。しくった。マジしくったんやけど。耐えれますね。次か。耐えれるかこれ。耐えれるな。耐えれるか耐えれるか耐えれないか。イエーイイエーイ。勝ちました、ボスに。やべえ、これ前借りだ。ちょっとこれでも好きだからこれやっちゃおう。勝ったボス。今第2層いったよ。勝ったボス。
HP1 回復しないとやばい。まずい。なんかこのかける機能あると落書きしちゃうよね。どうして落書きしちゃう。私教科書とかに落書きするタイプじゃなかったから。はいはいはい。HP1 えぐいな。回復早めに来るルートでござろうか、それ。余裕があったらボス行く感じか。よいしょ。回復というかカード強化。あ、そうなんだ。野崎頑張れって書いとこう。敵多い方がいいか。どうでしょうかね。チャレンジしてみてもいいやもしれませんな。あ、みのるさんこんばんは。いらっしゃい。おんよらだよん。今日今はね、一緒にやってます。やばい。1多くねそれ。それでもよい。マジでちょっと待ってくださいね。マジでも体力1なんですよ。どれがいいかな。ここじゃんこれ。お。本当？ちょっと待って。こっち。こうで敵出していい感じ。こっち行こう。絵描けんのウケるよな。クリア目指すかエンタメかみたいな。エンタメウケる。エンタメかよん。ランダムなポーションで満たされたポーションスロット4個得る。通じられんし、放たれんし。戦闘開始時にプレイする。かな。回復しとるやないか。ナイス。みのるさん、これやってます今日私たち。ゼロさんとマルチしてんやで。すごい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 。今考えてるマジで。マジでまた。防御。よし。なんかこのエナジーとかって、いわゆるコストがさ、まだ少ないから私全然攻撃できないんだよね。なんか03めっちゃ攻撃してるやん。うちでもな、これ0やねん。3つしかないからさ、なかなか攻撃回数が多くないんだよね。この攻撃回数を多くするためのカードが欲しいんだけど、なんかそれが出てこなくて、嘘回んないんだよな、これが。自分。カードの種類なの。やべ。終わっちゃった。キャンセル。
攻撃できない、なんかなった。あー、エンドだ。お、私、オスティのことが好きになりつつある、この手。3が6。2枚。3エンド。全体攻撃のカードを交換。コスト無視できる。そんなことできるの？奥深いんよな。ほら、全然わかんないんだ。のターン、召喚に行い、シーンに破滅3つけて得る。破滅つけたいから破滅なんじゃった。これね、やってみないとね、わかんないと思うんだけど、マジで奥深いんやで。ほんまに。頭使う。めっちゃ攻撃してる。すごい。待って。下につけようと思ってた。下につけました。はい。やばい、これ76防御なんで。ダリーよ。頑張れー。帰って。自分のやつエロさんが選んでるところもなんかこう、自分の画面でこう矢印抜くからさ、なんか不思議な感覚なんだよ。こうやって勝つる、私。ました。ました。私のターンだ。攻撃しまくれるぜ。アンエンド。その代わり今私は自分の、体力をね、前借りしてるんです。ターン開始に自身に3の破滅付与する。3の破滅。破滅はね、この破滅がついてる体力以下になっちゃったら即死するっていう命前借りしてるんだよね。怖いんだよ。はい。でもこうすることによってコストがちょっとプラスになるからいいんだよね。さあ、微妙じゃない？微妙じゃないこれ。カード引くだけで、攻撃できるのだ。そういうことなんだ。福部系のよな。やってみたらね、結構ハマる。なんか、いろいろなね、考え方ができる。はい、タッチつきます。待って。これボスだっけ？普通の敵だよな。まあ、つかなくていい。アンエンドだ。オスティがいることによって防御ができなくてもオスティがちょっとダメージ肩代わりしてくれるのありがたいですね。防御をブロックできなかった分をオスティがたいよ。何なのかわかんないけど。
これね、ポーションの後ね、使うタイミングがマジでわからんのよね。マジでわからん。さあ、私が好きなカード。ほんと体力、魂の前借りがね、めちゃめちゃ好きなんだよ。前借りしていく。あー、悩むなー。回復しとこう。はい。ボスっていうか、こので一番強いさ、ビートルにさ、破滅つけといた方が多分いいよね。あ、あげます。これ脱力させることによりまして、攻撃力をつけることができます。バフです。召喚開始時。あ、赤ジャルスがこんばんにょー、こんばんにょー。こんばんにょです。今ね、マルチでやってます。これをこれをやってます。でスパしてます。やべえ、痛い。なっちゃった。こんばんにょん。何でキックカード進めなかった。だに鼻ちいじゃん。いらねえ。ダメージは食らっていくスタイルですね。脱力やめろ。このペッてやるのやめろ、こいつボールバグめ。ポスティでハイタッチしで手札をすべて破棄の方法で9枚のカード破棄すれば0対1。やばい、これ防御しなきゃいけない。これできねえわ。パンは15ダメージだけなるよな。イエー鼻血。入れます。16ダメージ。オスティ、待って、これやりたかった。ね、できない、これ。40ダメージ与えられるのに。うわー、最悪。ニボさん、こんばんみ。なんだ、また何をやってる？パイナップルケーキ見つけて、こんばんは、こんばんは。ウケんだけど。ね、これやりたかったんだけど、マジかよ。かけんなよ。かけんなよ。パイナップルケーキ。そういう感じのパイナップルケーキ？パイナップルが乗っかってるとかじゃない？ナイス。おす。あ。はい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 。めっちゃ連打されてる。すまん。めっちゃ連打するやん。マジしよう。お。こんばんは。私も最後しくったな。これボスだっけ？どっかか。エリート、オッケー。
切りつくぜ。あ、これやりたい。あ、防御しないでこれ入れるわ。はい。なんか、もう一回できた。ロックします。半エンドです。やばい。順調に体力削られてる。はははは。体力が削られてます。何やってる？なんでこんな防御力ある？コスペルか。あ、そういうこと？やばい、こいつなんでこんな防御しとるんや。防御がないからもう終わりだ。おしめだ。めちゃめちゃ攻撃するやん。体力42。やばすぎる。いや、私は前借りする。それでも攻め続ける私は。ガンガン行くぜ。レッツゴー。こんな防御今つかなくてもいいんだけど、次にコスト欲しいから使っちゃうっていう。防御します。削りきれないよ。助けて。だいぶ食らうこれ私。うまいな。何もできん。破滅つけるぐらいしかできない。やる。やべえ、体力減ってきた私。やばいぞ。こうか。カード引きます。ロックが1個入れと。あとはダメージ。ダメージ。半エンド。でもそれでもまだ食らう。24。やばい。破滅へのロンドなんだけど、破滅近づいてるよ。防御しとかなあかんかこれ。防御なさすぎる。マジやばいから破滅つけるわこれ。やばい、破滅へのロンドすぎる。タンク27、27ダメージ。キャー、やばい。まずい。終わった。あとは頼んだ。終わった。破滅した。終わっちゃった。どうしよう。破滅した。すまねえな。あとは頼んだぞ。破滅した。当てる？やった破滅しなかった33つけといてよかった。マジでマジギリ。みんな分かってないと思うけど、マジで私は自滅するとこだったんやで。破滅を付与する2ブロック。破滅10を付与する。敵にすでに付与する破滅10につき。追加で5。ガラガラ。ガラガラちょっとどこかな。危なかった危ねえぜ。やばい。どっちがいい？これじゃんけんしよう。じゃんけんしようぜ。どうやってじゃんけんすんの？ファイト！待って。誰待って、今何？じゃんけんのタイミングクソじゃん。だって何もなかったよ。じゃんけん、チョキ出しますかパー出しますかみたいな。ランダム？は意味わからんやろ。なんだよそれ。意味わからんがな。回復します。さすがに回復なのかな。いやギリだったぜ。耐えた。さあ
ウケんだけど、なんだそのじゃんけん。弱体つけます。15ダメージ出ます。ターンエンドします。体力がまだ39しかありません。結構ギリギリです。大変大変。天罰天罰。ガラガラ。紳士。これやばいかな。なんかうちほんとポーション1個もないねんけど。これいける？これいけそう。いけると思うみんな。召喚するたび、オスティ、またオスティが敵を攻撃するたび召喚3攻撃できるけど、防御しとかなきゃまずい。うわー、カードがうまく使えない。あー、使えねえ。です。破滅へのロンドス。私先に魂前借りして前借りマジやめられないんだけど、マジで。前借りやめられません。もうブロックはいらないから、敵ダメージ。倒しとくか。倒しときましょうか。オスティ。ますか。やっとこう。買った方がいいと思うんでね、ああいうカードはって。パピパピパピパパ。破滅つけます。破滅つけます。終了。いいよいいよ。次のターンでこいつはもう死にます。オブスキュラス。なんかさ、ハリー・ポッターの続編みたいなやつ、なんかあったよね。オブスキュラスみたいなやついたよな。なんだっけあれって。いいじゃん。ウェーイ。イエーイ。おりゃ。なんかあったよね、そういうの。私、筋力がもりもり。あ、ムキムキってこと今。やった。ムキムキだから体力でかかったんや。ナイス。なんか私、なんだっけあれ、名前なんだったっけハリー・ポッターの続編のやつ。うわ、忘れた。何やったっけ。あ、ファンタスティック・ビーストか。ファンタスティック・ビーストおもろいよ、あれめっちゃ。なんかめっちゃ見たな、それ。あ、回復します。なんか前作見た気がする、ファンタスティック・ビースト。なんか私、ほとんど映画見ないのに、それは見たんだよな。おもろかった気がする。やることない。持ったけどやることないんや。うわ、トゲトゲだ。トゲトゲだからここ攻撃できないやないか。ブロックブロック。ブロックブロック。ブロックしました。これはね、トゲってやつがついててね、しかも5ダメージなの。攻撃したら跳ね返ってきて。えぐいやろ。そんなん絶対攻撃するわけないやん。痛すぎる。さすがにだけど、痛すぎる。魂の前借りをしてやめられねえ。前借りやめられねえから。防御して、攻撃。攻撃、攻撃、攻撃。アンエンドゥ。はい。
破滅つけます。オスティ24ダメージ。保留して。いいね。半円ドゥ。結構サクサクじゃないこれ今見て。めっちゃサクサクいってる。うわー、またこれトゲトゲマンやん。破滅つけるそれ。おダメージ受ける。破滅っといた。あいつが死ぬのを見守ろうではないか。はい。はい、おしまい。破滅、やばいね。破滅へのロンドやはり強い。力失う。敵も失う。すべてのゼロコスでできるのがでかいかな。こっち？どっちでもいいな。どっちですか？どっちボスいけんじゃん。おうや。17しかない。じゃあこっち行こうよ。体力なさすぎな。はい。任せください。全然できないわ。とりあえず何もできないから、とりあえずターンエンドするわ。もう今まだ何もできないから。1ターン目にさ、なんかやりたいのにさ、1ターン目にさ、まあまあ何もできん時があんのよな。悲しくなっちゃうね。この敵はね、なんかこのカード使えば使うほどなんかカードの能力弱くなっていきますよみたいなやつでめんどくさいんだよね。ひよったな。違う。もうやることがなかったんよマジで。ひよってませんけど。熱いね。おやおや弱体入れるの忘れてた。保留やったけど回復防御つけるの忘れてたわ。まあええか。いけるよな。あーいけます。エリート下げたのひよったで。あそこか。ひよってねえよ。体力ないって言ったじゃん。だって言ったから行かなかったのに。ひよったらウケんなきゃな。ひよってねえし。ひよったことねえし。よし。よーし。エリート行ってよかったな。エリート行けましたね。これは。ひよったな。ひよったな。第2。エリートってなんかボスみたいなとこなんだけど、行けばよかったな。HP8？ ほんまや。どういうこと？ 8 だったってこと？いけたか？うち HP73 まで回復しました。ボス戦来ました。みんなボス戦よ。行くわよ。あ、こいつめんどくせえやつだな。めんどくせえやつだ。で、つけとくね、破滅。樋口洋介？樋口洋介誰？樋口なんか江口だったわ。江口洋介だったわ。多分死ぬで任せた。はい、頑張ります。樋口、ファイト、Thank you。毎ターンカード引く枚数が少なくなる。はい。頑張りまーす。
ターン終了。まだいけるよな。いけるいける。綿毛さんこんばんは。和骨です。和骨こんばんは。はじめまして。こんにちは。はいつける。今マルチでやってます。どうも。あ、つけてあげればよかった。ごめん。自分につけちゃった。すまん。つけてあげればよかった。アタックしてくれると防御詰めるから攻撃お願いします。ファイトの続きが覚え方樋口。あ、樋口ってことね。そういうことね。もう攻撃するものがね。すまん。368、368、18か。ちょっと食らっちゃったな。綿毛さんはあれですか？このスレスタ好き好き勢ですか？言い方、好き勢ですか？攻撃これもした方がいいのか？防御つく。なるほどね。ワイの防御がないよな。もう攻撃1個しかないしな。11。I see。防御職はスカニャーな。2から始め一緒。私もですよ。自分はカードを使って防御つけあんまり。なるほどね。OK。自分も2から始めました。1やったことないです。破滅つけるね。なんか1やってなくても2からでも十分にできると思うからいいですよ。防御してライフで受ける。今は攻撃されないからあれなきゃ。まあめんどくせえ。7ダメージでかくない？うち破滅しちゃうからな。やべえ、3枚しか使えるの忘れてた。めいさんおやすみなさい。頑張ります。おつかいちゃん。ダメージ選んで任せた？嘘でしょ。なるほどね。頑張ります。ほらね、マジでね、この破滅ついてるからね、あんまターン重ねちゃうとマジやばいんだよな。うちカード3枚しか使えなくなっちゃった。逆に。でもやばいかも。まずい。頑張って。ファイト。またお疲れちゃうの杉さん。やったじゃん。偉すぎる。ダメだ、攻撃ができないんだ、全然。やばい、もう12以下になったらオラは死ぬ。全然攻撃できない、でも。ね、攻撃できるカードが少なすぎるんだけど。ギャーギャーギャー。痛すぎ。弱体つける。オスティオリス。防御1個積む？終わりだ。もうダメだ。ビオリングはいつ利用可能になりますか？わら、こんにちは。お元気ですか？はい、こんばんは。いらっしゃい。お元気です。ビオリングをいつ利用可能になるってどういうこと？待って。1枚。2枚。3枚。勝てるこれ。うちも体力選ぼっかな。えぐいかな。うちも18なんよな。いや、もう終わってるかもしれない。まずいかも。勝てるこれ。破滅が全然回ってこんのよな。破滅つけな。じゃあ破滅つけまくるわ。防御してる？破滅するわ。やばい。やばい。ナイス。やばい。カードでも3枚使ったから使えない。終わったかもしれない。頑張れ。いくら？あと44か。
えぐい、マジでえぐいことになってる。もう攻撃してくか。2枚使ったから、これ3枚目もわかんねん。あまり喋っていないかもしれませんが、私はここで始め、はい、大丈夫ですよ。ありがとう。ロム線な。全然大丈夫です。ありがとうございます。うちもしんどい。破滅するやん。うちも使えない。負けたかも。待って、破滅する。ごめん、破滅だ、うち。ごめん。破滅です。私は破滅します。あとはお願いします。頼む？あとは頼んだ。ほら、破滅だ。おやすみ。ああ、野崎さん、疲れちゃう。頑張れ。やばい、やばい、やばい。やばい。頼む。無理だ。強すぎ。負けた。お疲れちゃん。ありがとう。強っ。でも待って、巨人ネクロバインダーでエリート15体だ。この談笑が明らかになる。やった、なんかいた。今日は歴史的な発見の日だ。心優しき巨人が我々をファイヤーの頂上にいるという彼の兄弟のもとへ案内してくれた。兄弟こそがスパイアから無数に溢れ出すモンスターたちを食い止める解決策を握っているに違いない。これは我々の時代における最も偉大な功績となるだろう。ねえ、カードが微妙じゃなかった？ねえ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 。虚脱出なかったね。虚脱ってなんだ？あったかもしれないけど何も考えていなかった。虚脱って何？虚脱って何？お願いだ、教えてくれ。虚脱ってなんだ？うち調べてくるわ。虚脱って何か。スレースパと虚脱。虚脱のマッシュってやつ？マッシュってやつ？出なかったよ。多分なかった。アップグレで11下げられてマルチでかなり必須。なかったと思うんだけどな。あったらごめん。合ってたらごめん。多分なかったと思うんだけど。解放されてない説はある。なんかわかんないけど。なんか今解放されてるの、なんだみたいな。ないのかな？ハードライバル、これか。こだつ。これね。ある？ないよね。ない。ほら、ない。ないっしょ。ない。ないある？どこ？どこ？2つ。あ、これあったかな？出てたかな？出てたのかな？強いな、これ。なかったと思うんだよな。多分ね。負けちゃったんよー。記憶ににゃーのよ。おもろかった。脳筋だから、そう、脳筋だから。悔しい。マルチ大失敗だ。マイバットすぎたぜ。そういう感じなんだよね。なんかみんなでできるといいなと。みんな4人までできるん。なんか持ってる人がまたいたらね、一緒にできたらいいなと思いますね。見てる人何やってるかわかんないと思うから、雑談だと思っていただければいいのではないだろう。ありがとうございました。ゼロさん、ありがとうございます。
というわけでね、今日は釣りなしで1時に終わろうかなと思っていたんで、ぜひ皆さん買ってください。おすすめ。そう。なんだっけ、普及活動布教活動です。ウケすぎる。マジみんなにやってほしい。ぜひ。では。うわー。で、明日はね、ときめもやろうかなと思ってるので、みんなで男を落とそう。みんなで男を落とそうの日なので、まあ、すぐ落とせないかもしれない。みんなで話し合って決めよう。誰を落とす。どうするか、部活とかもみんなで決めて新学期とか始まるからさ、やっていこうかなと思います。よし。ということで、終わろう、今日。早いけど。今日はありがとうございます。18名様。そんで、新しくフォローもありがとうございます。今いらっしゃる方が10。ヒロさん、ありがとうございます。アリゲーターさん、アクアジャールスさん、ありがとうございます。バーバラさん、名前がありがとうございます。デルタさん、どんぐりさん、わたげさん、ありがとうございます。わたげさん、もしよかったらですね、毎日何かしら配信してますので、また聞いてください。よかったらお願い。アイフェイスさん、くぶじゃんさん、ミノルさん、パドルさん、セカさん、ありがとうございます。あと、おじサッカーまで起きててあげられなくてごめんな。おじ、起きてみるんやで。おじおやすみ。かさごさん、ありがとう。ゆうさん、お疲れ様です。アイフェイスさん、おやすみ、お疲れちゃん。ということで、皆さん、また明日。くぶちゃんさん、ありがとう。また釣り、今度やろうね。あと、スレスパ買ってくれてたよね。今度一緒にやろう、くぶちゃんさんも。もしよかったら、ゼロさんと私と3人でやろうぜ。楽しみ。お疲れ様、お元気です。皆さん、ありがとう。いつもありがとうございます。ということで、皆さん、また明日。See you again, see you tomorrow. Goodbye, Thank you. ようこそこちらの世界へ。わはははは。おやすみ。また明日。さようなら。バイバイ。弱ぬい。待って、くぶちゃんスワン。うわ、くぶちゃんさん49ビッツありがとう。ありがとう、くぶちゃんさん。ありがとう。ありがとう。最後にありがとう、くぶちゃんさん。でも、くぶちゃんさん、美味しいご飯とか食べてくださいね、くぶちゃんさん。ありがとう、くぶちゃんさん。ありがとう。画面にセレブレーションやっとくね。ありがとう、くぶちゃんさん。おやすみなさい、皆さん。ゆっくり休んでください。バイバーイ。バイバイ。うわー。